金棒ですこれが。かわいいね見えました。ほら、障害が厳しいから金棒をちゃんとやるし、障害が厳しいの。やってるやってる。公平もうちょっと左、公平もうちょっと左、公平もうちょっとこっち、そうそうそう。かっこいいぞ。取れた。よし、まだでも乗ってる人たちがいる。ああ、気の毒だね。下から写真撮って。下から。知り合いがみんな出てるんだね。ちょうどして。ごめん。まだいるって。あ、まだ。まだいるって。
Hey!